小学校教員免許取得プログラム3年コースの上山です。このプログラムでは小学校一種の免許を取るというのが組み込まれていまして、私として3年コースは最初の1年間で、4年コースに関しては最初の2年間で学部生と一緒に授業を受けて小学校教員になるための勉強をしていきます。その後大学院で他の M1、M2 と一緒に授業を受けたり実習に行ったりして修了するというプログラムです。1年目は授業が多くて大変な部分もありましたが、学部生と一緒に協力して課題をこなしたりとか授業を考えたりするっていうのはすごくいい経験になりました。また大学院では、現職の方々や講習とか教科が違う人がすごくたくさんいて、初めはもう考え方が違う人たちとうまくやっていけるんかなって不安な部分もあったんですが、皆さんやっぱり大学院まで来てるだけあって良い教員になろうっていうすごい強い志があって、もうそういったいい人たちに囲まれながら支え合いながら修了まで来ることができました。皆さん強い思いがあって来てる分個性もかなり強いんですけど、もう濃い学びができるすごく良い環境なので、ぜひ皆さんも来てみてください。